世界一に輝いたメンバーを擁する大人日本代表、稲妻レジェンドジャパン。対するは前回のホーリーロードの強者たちを中心に構成されたキャプテン松風天馬率いる少年日本代表、新生稲妻ジャパン。この両者がぶつかり合います。果たしてどのような展開を見せるのでしょうか。遠藤さん、今日は負けませんよ。ああ、胸を貸してやる。ぶつかってこい。最初から飛ばしてきたな。面白いじゃねえか、ドラゴン。ブレッサー。なんだ、キーパー遠藤ボールを飛び出した。バカな、なんだと。白龍渾身のシュートはゴールへ。遠藤はなんで守らない。なんとゴールの前にディフェンス陣が集結。行くぞ、ハイステー。まさか仲間、ボールが自分のところまで届くことを信じて。シュートチン、キカソーン、ヘッド。決まった。先制点は大人日本代表、格の違いを見せつけた。いきなりこんな大胆な策。ああ、やられたな。さすが遠藤さんだ。すごい、すごすぎる。遠藤さんは戦いの始まりに戦うための指針を示してくれた。チームを一つになって全てを出し切って戦う、それがサッカーなんだと。進藤先輩、サッカーって楽しいですね。俺たちだって負けられない。みんな、試合再開です。1点を追う新生稲妻ジャパン、反撃なるか。戦いはいけないよね。さあ始めるか。ヘロキ。さすがだ、遠藤さんたちのプレーには無駄がない。なんだ剣、試合中だぞ。これって…ミナ、どうしたことだ。突然の乱入により試合が中断してしまった。俺も入れてくれないかな。